大西武鉄道から来たダックは悲しそうな顔でエドワードの駅に着いた。まったくひどいよ。ダックは文句を言った。ディーゼルの嘘のせいでトップハムハット卿や他の機関車たちは僕を嫌なやつだと思ってるんだ。エドワードは微笑んだ。僕は君のことそんな風には思わないよ。ま、様子を見てなよ。ともかく貨車を引くのを手伝ってくれない？ダックはエドワードといると幸せな気分になり、すぐに仕事に取り掛かった。貨車たちはいたずら好きで重くてうるさかったが、エドワードとダックは押したり引いたり、一日中一生懸命働いた。そうして貨車を丘の上まで引っ張り上げた。じゃあね。ダックは汽笛を鳴らすと丘を降り、ゆっくりと下りの線路に入っていった。ダックは風に乗って丘を下っていくのが大好きだった。突然車掌の警笛が聞こえた。やったやった、連結を外せたんだぞ。なんとエドワードから外れた貨車たちが丘を下ってくるではないか。追っかけてダックを突き飛ばせ。貨車が叫ぶ。ダック早く。機関士はダックをせき立てたが、貨車たちがすぐ後ろから追いかけてくる。早くしないと貨車が追いつくぞ。だがとうとう貨車に追いつかれた。機関士がブレーキをかけようとした時、うわー、あれを見ろ。なんと前方の駅でジェームスが出発しようとしてるところだ。このままでは衝突してしまう。ダックなんとか頼む。機関士が叫ぶ。ダックは力を振り絞って貨車を止めようとした。ダメだ、もう遅い。ギリギリのところでダックは廃線に入った。廃線の先には床屋があり、ちょうどお客のひげを剃っているところだった。車掌は警笛を鳴らした途端、貨車から弾き飛ばされ、遥か向こうに放り出されてしまっていた。でも貨車たちは全然反省もせず、ただ面白がっているだけだった。ごめんなさい、こんなことになっちゃって。ダックが床屋に謝った。いや許せん。床屋が言った。お客様がどんなに驚いたか思い知らせてやる。床屋はダックの顔に石鹸の泡を塗りたくった。トーマスが壊れた貨車の片付けをしていた時、トップハムハット卿がやってきた。うちの店に機関車を飛び込ませるなんて全く迷惑です。お気持ちはわかりますが、このダックや機関士たちが恐ろしい大事故を防いでくれたことも分かっていただけませんでしょうか。全く危機一髪だったんですよ。そうだったんですか、それは失礼しました。床屋はたらいにお湯を入れてダックの顔にかけた。悪かったね、君がそんなに勇敢な機関車とは知らなかったんだ。とんでもない、僕も夢中だったんです。お前は本当に勇敢だった。わしはお前を誇りに思うぞ。トップハムハット卿は復旧作業を見ながらダックに伝えた。修理が済んだらうちに帰ってきていいぞダック。うちって操車場のことですか？もちろんだとも。でも機関車たちは僕が嫌いでディーゼルが好きなんです。今は違う、わしはもともとディーゼルを信用してなかった。だから送り返してやった。みんなお前にすまないと思って早く戻ってくるのを待っておるぞ。よく戻ってきたな。よかったな。何日かしてダックが操車場に戻ると、機関車たちはみんな彼を大歓迎してくれた。